日本の南をゆっくりと進んでいる台風10号。非常に強い勢力に発達していて、鹿児島県には暴風波浪特別警報が発表されるなど、危険が高まっています。勢力を保ったまま、ゆっくりゆっくりこう、中国四国の方にやってくるっていうところに、注意警戒必要かなと今のところ考えています。広島地方気象台は先ほど会見を開き、現在の予想だと県内への最接近は30日夜から31日の明け方となる見通しを示しました。予報円が大きく進路予想が難しくなっているとしながらも、あさって30日から31日を中心に警報級の大雨や暴風域に入り、猛烈な風となる可能性があるとして警戒を呼びかけています。テレビも含めて、あと気象庁のホームページ等々も含めて、最新の気象情報を、ぜひ、確認していただきたいと思ってます。台風の接近で県内あちらこちらで影響が。福山市内の漁港では台風に備え、多くの船がロープを張るなど対策に追われています。福山市の田島漁協では台風10号の影響で、今日から来月1日までは漁を取りやめる予定に。漁船や桟橋をロープで固定するなど対策が進んでいます。ちょっと小さい台風だったんで、ちょっと軽めにしたんですけど、今回はちょっと直撃しそうなんで、ちょっといつもよりは頑丈にしてます。宮島の商店街です。観光客の様子は普段と変わらないということですが、こちら土のうが置いてあります。すでに台風対策を取るお店もあります。観光地宮島でも台風に対する警戒が高まっています。接近を前に慌ただしい観光客たちの姿も。強行突破、強行突破です。車ならなんとか帰れるだろうっていう。もうこれで、昼食べて名古屋に戻ります。台風が来る前にもう名古屋に帰られる、頑張って戻ろうかなって、こちらの老舗旅館ではすでに大きな影響が出ているといいます。当初入ってたお客様のうち半分ぐらい、5割ぐらいはキャンセルが出てるし、また今問い合わせもかなり出てきてるので、まだこれからどんどん減っていくのかなと思ってちょっと心配してます。午後には台風の接近を前に防潮堤が設置されました。書き入れ時であるはずの観光地の夏、宿泊客の安全が第一ですが、売り上げを考えると厳しい状況だといいます。宮島を楽しんでいただけるときにお越しいただく方がいいのかなと思いながら、売り上げとかいうのも考えないといけないので、本当に苦しい。刻々と近づく台風10号、厳重な警戒が必要です。ノロノロと来ていますから、いつどころ来るかなというふうに不安に感じている方も多いと思います。交通機関などにも影響が出ているようです。はい、JR 西日本は明日午後9時ごろから新幹線の一部区間で計画運休すると発表しました。広島駅から中継です、吉岡さん。はい、広島駅の新幹線改札口前からお伝えします。山陽新幹線は明日夜9時からあさって午前中ごろにかけて広島博多間を計画運休すると発表しました。また新大阪博多間については31日に運休や運転見合わせの可能性があります。一方、在来線はあさって始発から運休や計画運休、運転見合わせの可能性があるとしています。こちら広島駅構内の様子なんですが、この時間は先ほどの4時台よりも人の数が多くなってきました。会社帰りの方や学生の方など人が多く行き交っています。ただ計画運休を知らない方も多く、そこまで目立った混雑ですとか混乱は見られません。あちらが緑の窓口なんですが、窓口の中も列の長さなどは長くなっていません。ただ皆さん、台風の状況というのはすごく気にされていまして、先ほど大分に帰省するという女性に話を聞きました。いつ帰るか迷っていたんですが、明日以降は心配なので今日のうちに帰ろうと思ってチケットを取ったと話していました。
また名古屋方面に帰省する女性にも話を聞いたんですが、まずチケットを取るのを明日取ろうと思っていたということなんですが、明日はこの窓口が混雑するのではないかと思ったということで、今日チケットを取りに来たそうです。まあ、皆さんその予定の変更なども余儀なくされています。さて JR 西日本によりますと、台風の今後の進路や状況などによって運休の区間や時間などを変更する可能性があるとしています。今後の情報に十分注意するようにしてください。ここからは台風情報をお伝えします。まずは昨日の夕方からの雲の様子を見ていただきましょう。こちら目がはっきりしているのがわかります。目がはっきりくっきりしているほど発達した台風ということです。皆さんにはこの周辺の雲の様子も見ながら進めていきます。周辺により大きくなっているのが石弘さん分かりますよね。そうですね、こうやってどんどんとこう大きくなってきているのかなというふうにも感じますし、はい、まあ、なかなかねこうなってくるとまたいつ来るのかなというのも心配ですね。はい、そうなんです。そしてこの周辺の雨雲今日は県内にかかり始めています。今日の朝から動かしていきますと、周辺東海やそして四国の方でも活発な雨雲かかっていて、県内でも午後から活発な雨雲かかって現在は降ったり止んだりといった状況となっています。この後の予想進路を見ていきましょう。この後広島県に最接近するのは金曜日の夜から31日土曜日の明け方未明という予想が出ています。ただまだ予報円は大きいですので、進路は定まっていない状況となっているんですね。今のところこの県内に接近するピークというのは30日から31日ということなんですが、これがずれてくる可能性というのもまたあるんでしょうか。はい、はい、そうなんです。現段階ではこの赤色の表示が警報が出る可能性が高いというところなんですが、県内は金曜日土曜日に警報が出る可能性が高いとなっているのですが、進路次第によってはこれが前後する可能性もありそうなんですね。十分な警戒が必要ですね。はい、この後の天気コーナーでは明日の天気とまた後ほど台風情報を詳しくお伝えします。まあ、犬山さん、人によってはこの夏休み最終週だったという方ももしかしたらいらっしゃったかもしれません。ね、ノロノロで本当にね予定立てるのもすごい難しいと思いますし、あとはやっぱり観光業の方々も打撃も多いだろうし、農家の方なんかもね、早めに収穫したりとかいろいろ対応に追われてると思うので、私も逐一本当にもう1時間に1回ぐらい見るぐらいなんで、本当に細かくねテレビなどで情報を取っていきたいですね。そうですね、交通機関への影響というのも明日以降広島も出てきそうになっています。最新の情報をしっかりと確認していくということをしていきましょう。